NGT のフィーチャーデーの日何もしなくて、配信しなくてフィーチャーデーなのに配信しなかったから、確かそうだから、ちょっとさすがに今月はやろうと思いましてね。そう、まだお仕事残ってるんですよ。そうなんだよね。まあ全部リモートというかお家でできるからいいんですけど、で先月はちょっとフィーチャーデーだけど何もしなかったから、ちょっと今月はフィーチャーデーカラオケをしようと思って、ただ後の用事もあるので8時半までやろうかと思います。そう今日ね、そうなんですよ、今日ちょっと楽しみにしてたお仕事があってね。そう、それがですね、ガタチューブさんの収録でした。そうなの、そうなの、あの私ガタチューブ最多出演メンバーなんですよガタチューブ最多出演メンバーにもかかわらず、スタジオには一回も行ったことがないというそう、 NGT のメンバーの中で最多出演してんのに一番行ったことないって、スタジオには。びっくりですよね、本当に。念願のスタジオ収録をしてまいりました。そう、めちゃくちゃ嬉しかった。ちょっとね、あの別のゲストの方もいらっしゃって、ちょっと別のゲストの方と4人で収録をしたんですけど、とね、3月分の収録だったので3月に放送になります。3月の1週目、2週目かな、多分です。見て見て見て、なんとこんなのを作っていただきました。すごくない？なんかあのガタチューブご覧になられたことある方は、てかまああの NST さんの大好き新潟チャンネルの方で、あの見逃し配信もやってて YouTube で見られるんですけど、あの見たことある方に多分わかると思うんですけど、あの基本はこう CG 背景のところでずっと収録をしていて、でなんかあの個人個人でこう抜くカメラがあるんですよ。一人一台カメラが対角線上にあって、であの一人一台カメラがあるのと、あとなんか全体映すカメラみたいなのが設置されてるんですけど、であなたのカメラはここですよっていうね、なんか印でそれぞれのカメラの下にこれがついてて、なんか今まではお名前普通になんか書いた、まあ普通になんだろう、紙に書いたやつとかをそのカメラの下にあなたのカメラですよみたいな感じで貼ってたらしいんですけど、なんか最近このなんか一人一人のこのラミネートしたやつをわざわざ作ってくださるらしくて、そうっていうのを作ってくださってね、本当に嬉しい。だってさね、まあゲストっていう形であの収録に参加させていただいたんだけど、そう、それなのにね、こんな、しかもこの写真覚えてますか？これあの迎賓館ときわの時のロケの写真を、もうだから最新、超絶最新版の写真で作ってくださって、そう、これね、ちゃんとそれぞれその今日一緒に出演させていただいたゲストのもう一人の方もこういうの作ってあって、であとちかぽんさんも杉山アナもなんかそれぞれ、ちかぽんさんと杉山アナはなんかアイドルポーズをしたなんか写真でこうなんか作ってあって、しかもなんかね、そのなんかアイドル、昔のアイドルのなんか写真をイメージして作ってるらしいの。だからあえてこう写真をなんかちょっとぼやっとさせてるんだって、なんだろう、周りとかかなって言ってて、そうで、なんかあのちかぽんさんと杉山アナもアイドルポーズをして写真撮って、それでなんか作って、それぞれのあの抜かれるカメラの下にこれあなたのカメラですよっていうマークでこれがついてるって、そうね、すっごい嬉しかった。でなんか持ち帰りさせていただいて、そうなんです、嬉しいガタチューブの収録出たよっていうなんか証拠3月分なので、あの楽しみにしていてください。そうで、今日やっとスタジオに行くことができたんだけど、でもそのなんだろう、あのロケはいっぱいさせていただいてるので、ずっと大好き新潟チャンネルのね、
ロケはいっぱいさせていただいているから、顔見知りのスタッフさんだらけで そう、NSD さんのスタッフさんももう何度もお仕事ご一緒させていただいていらっしゃる方ばかりで、そう、あれ藤崎さんって初めてなんでしたっけってずっと言われてて あ、そうなんです、スタジオは初めてでって 出すぎてね、名前だけ出すぎてね、初めてだと思われなかった ようやくですねって言われて、はい、念願の、面白すぎる、出すぎ ようやく行けました、スタジオに。嬉しすぎる。そうで、なんか杉山アナも実はお会いするのがね3年ぶりで、なんか「学校のお宝拝見します」っていう番組を NST さんで毎年年末に放送してるんですけど、そうで、その年末の「学校のお宝拝見します」っていう番組、3年前から始まって、その年に1回、年末にもう3回放送させていただいてるんですけど、その初回に、私多分その時が初めて一人ロケだった。今まではそれこそなんだっけ、愛南はまだ始まってなかったな、あの時。なんだっけ、ガタログじゃなくて、なんだっけ あ、ガタフレ。そう、ガタフレのロケとかはまあ行ったことあったけど、メンバーと一緒だったから、誰かしらメンバーもいたから、メンバーから一人だけっていうロケがもうほんとそれが初めてで、そう、初一人ロケ、メンバーから一人ロケっていう感じで、めちゃくちゃ緊張してたんですけど、そう。でもその時に杉山アナとご一緒させていただいて、結構ね丸一日収録だったんだけど、その時のロケはそう、もう一日ずっとご一緒させていただいてて、すごくなんか初めてのロケだからやっぱ勉強になることしかなくて、でそのロケがきっかけで、まあなんだろう、今でこそアウトドアのロケとかは一人でよく行かせていただいたりとかね、まあ、NST さんのロケも一緒に、一人で行くこととかもすごい増えたけど、本当の本当に一番最初がその「学校のお宝拝見します」のロケだったので、そうだから私の中でのロケの基本っていう、基本中の基本みたいなのができたのはそこだったの。そう、なんかそれ以来ずっとお会いしてなかったから、でガタチューブスタジオ収録に行けばお会いできるってずっと思ってたから。そう、ずっとずっとねスタジオ収録に参加したくて、今回やっと行けて3年ぶりですねってお話できて、そうで、でも動画はねいっぱいこう見てくださるわけじゃないですか、ガタチューブの中でも。でだからこの前のそれこそ迎賓館ときわの時の動画も見てくださって。そう、なんか直接お会いはしてなかったけど、私がキャプテンになったこともちろんね、他のメンバー NGT とこういろいろお仕事させていただいてたりとかはあったから、そう、あの時のみゆちゃんがキャプテンになったんだって思ったりとか、その迎賓館ときわの映像とかを見て、なんかドレスをね着てたりとかして、すごい感動しましたって言われて、そう、もう3年もお会いしてはなかったけど、でもそうやってずっとこう、いろんな活動のことはすごい見てくださってたから、それが本当に嬉しくて、そう、とっても嬉しかったし、本当に昨日 NST のスタッフさん、みんな、もうみんなっていうみんなぐらいに、この前の迎賓館ときわのドレスすごい良かったですって言われました 優しい、皆さん みんな優しい、ドレス褒めてくれまして、すごいよかったですねって。そう、私もでもすごいあの日のロケも楽しかったからって言っていただけて、すごい嬉しかったです。ちかぽんさんは3週間ぶりぐらい そう、杉山アナも3年ぶりぐらいだったんだけど、ちかぽんさんはもうこの前「丸取りアップ」も一緒に出たから3週間ぶりぐらいかな。
そう、でも本当にすごく、だからガタチューブのスタジオ収録は初めてだったんですけど、もう超絶アットホームな場で もう初めましての方の方が少なかったぐらい 超絶アットホームな場で収録させていただきました。すごい楽しかった。で、なんかそのまあね、放送内容はまあまあ内緒ですけど、それはお楽しみになんですけど、なんかそのカフェの話を結構させていただいたんですね、番組の中で。そうで、私は普段からめちゃくちゃカフェ巡りをしてるから、そのまあ新潟のね番組ですし、もう新潟のカフェのことなんてもういっぱい知ってるわけですよ。そうだから、こう出てくるお店、あ、ここ行ったことありますっていうところばっかりで、そうなので、なんかそうしたら、すごい本当にカフェお好きなんですねって言われました そう、なんかすごい自分のね知ってるお店だったり、行ったことあるお店もたくさん出てきて、収録の中でも、そう、すごい本当にいろいろ行かれてるんですねって言われました すごい、でもなんかそれが伝わって嬉しいです。また何かね、それこそ大好き新潟チャンネルとか、まあ、何でも、何か今度はカフェのロケでも行けたらいいなって、このカフェ好きが伝わったらいいなと思ってます。カフェロケお待ちしてます。すっごい、そう、なんかね、カフェの VTR を見るみたいな感じだったんだけど、そう、めちゃくちゃ行きたかったって感じだったので 今度はカフェロケぜひ行きたいです。またスタジオ収録も行きたいですけど またスタジオ収録も行きたいですけど、ロケも本当に、私ロケのお仕事大好きなので。でもそう、だからロケのお仕事、私ね、なんかいろんな、まあお仕事するじゃないですか、アイドルって。いろんなお仕事する中でもやっぱりロケのお仕事すっごい好きで、でもそのロケの基本中の基本を教えてもらったのはね、この杉山アナとご一緒させていただいたのだからって考えると、すごい感慨深いですよね。もうロケ、あれ以来すごいロケが大好きになったので、だからいっぱいロケのお仕事ができたらいいなって思います。あ、そう、それで、ね、でも今日そのスタジオ収録だったんですけど、私多分 NST さんのスタジオで番組出るの5年ぶりとかで、そう、なんか思い出したんだけど、今日ね、メイク、ヘアメイクはNST さんのメイクさんにやっていただいたんですけど、いつもはさ、結構劇場とかで顔見知りのね、いつものメイクさんにメイク、ヘアメイクしてもらったりとかするんだけど、なんか今日はNST さんのメイクさんにやっていただいて、でなんかその時に思い出したんだけど、あれ、私前もここでメイクしてもらったことあるなみたいな、いつだったっけって思い返したら、5年ぐらい前にスマスタ出た時でした なんか一回、なんかまだ NGT がスマスタの準レギュラーとかやってた時に、ドラさんとミナちゃんで出させていただいたことがあって、そう、もう多分さ、それもさ、スマスタの準レギュラー終わる直前くらいじゃないか、わかんないけど 結構、そう、あれ、あのあとメンバー出たかな、どれかスマスタっていうぐらい、結構スマスタ、あれ以降メンバー出てたっけ、どうだったっけ、でも本当に本当に初期の初期に、スマスタに1回だけね出させていただいたことがあって、そう、え、あ、その時だと思って、そう、その時以来でした、 NST さんのスタジオに行くのが。でなんか多分そのガタチューブの収録をしてるスタジオも多分スマスタと同じスタジオ、多分セットが、ガタチューブ自体はグリーンバックでやるんだけど、多分スタジオはスマスタのセットが多分その後ろにあったと思うから、
あ、私ここ前来たことあると思って 5年ぶりってすごくない？なんか去年の秋くらいに NST 祭りさんがあって、その時にはね、NST さんの楽屋とかまあ行ったりとかはしてたんだけど、なんかさ、コーテシーさんとのトークショーみたいなのやったりとかで、 NST さんには最近も行ってはいたんだけど、スタジオで収録、まあでもスマスタは生放送だからあれだけど、スタジオでこう番組をやるっていうのは多分それ以来だった、スマスタ。だからびっくり、5年ぶりとか なんかもっといっぱい来てたイメージ。私も多分なんかそのごちゃごちゃになってる、ロケとスタジオが あれ、私本当にスタジオ初めて2回目、5年ぶりびっくりしました。でも多分そうだ、スマスタぶりでした。懐かしすぎるね。ね、まあまたスマスタも出れたらいいなーっていう感じではありますけどね。でもまずは念願のガタチューブスタジオ行けたので あとはでも八千代コースターも出たい。あれ待って、八千代コースターってあるよね。八千代コースター出てみたいな。なんかさ、まだ NGT ができる前、そう、NGT ができる前、AKB さんがグリーンフラッシュ？グリーンフラッシュ？出してた時かな。新潟に AKB さんのメンバーが来たことあるのってご存知ですか？誰がいた？ゆきりんさんがいた。ゆきりんさんと、あと私の大好き大和田奈々さんと、あとみおんさんもいたかな。あとはさややさんとかかな。そんな気がする。4人ぐらいいたかな。そう、その時に確か八千代コースターに出てたんだよね。なんかいろんなの出てたけど、あれ、なっちさんもいたっけ。なんかそう、新潟に来てラジオ出たりとかいろいろしてたんだよね。あれ何の時だ、あれ何しに新潟来てたんですか 全然もう記憶がないけど、何しに新潟来てたんだっけ そう、なんかその時に確か八千代コースター出てた気がするんだよ。だからちょっと、だからちょっとっていうのも変だけど だからちょっと出てみたいにつなげるにはちょっとつながらないけど グリーンフラッシュの PR で来てたのか。そう、グリーンフラッシュだったのは覚えてる。そうで、なんかね、私写真保存してるんだよね、そのメンバーが新潟に来た時の写真を。なぜか保存してて、ちょっと今さ携帯で配信してるから、画像見せたりできないんだけど。そうなんですよね。だからちょっと八千代コースターも出たい あ、そっか、確かに丸取りアップとかぶってる。そうだね、じゃあなかなか出られないね。なんかさ、八千代コースターの私あれが好き。カードを3枚出してさ、引いてさ、カード3枚引いて、そのなんかワードみたいなのが書いてあって、そのワードのなんか人を見つけるまでロケが終わらないっていう やつがあるんだけど、そう、ちょっと。ロケやってみたい。あれ結構リューティストさんとかたまにやってたりしたんで、ちょっと最近は分かんないけど、
あれをちょっとやりたいです。とね、オケアさんが出てるかな。あと笹団子さん。そう、その新潟のね、ローカル番組はね、全制覇したいよね。新潟のローカル番組は全制覇したいよね。ちょっと頑張ります。そう、でもガタチューブ楽しみにしててください。3月分の放送なんですけど、ガタチューブは見逃し配信もあるから、放送自体はまあ新潟でしかやってないけど、放送終わると全部 YouTube にアップされる。県外の方も見られるから楽しみにしていてください。ちょっとね、一緒にゲストで出させていただいた方がね、すごい方なんですよ。すごい方と今回一緒に出演させていただいたんですけど、本当にほ、あの結構ガチですごい人。ガチですごい人なんですけど、なんかちょっとキャラが濃い。ガチですごい人なんだけど、キャラが濃いんですよ。すっごい面白かった。すっごい面白かったけど、すっごく勉強になったし、やっぱりなんか新潟ってすごくいいところだなっていうのを知れた収録でした。本当にね、すごい、新潟ってすごいなって。なんか新潟の良さをすごく知ることができた回だったように感じます。なので、それをまた県外の皆さんに見ていただくことで、きっと新潟の魅力もいっぱい伝わると思うから、ちょっとぜひぜひ楽しみにしていてほしいなと思います。新潟の方なのかな？それもめちゃくちゃ難しい。新潟の方、新潟の方、とにかくすごい、とにかくすごい方でした。面白かった。 もう結構本当に素で爆笑するのがところどころあったぐらいすごい面白かった。なのでちょっと楽しみにしてて。 面白かった。そう、すごい、ものすごい方ですよ。どうしました？ありがとうございます。お楽しみに。ちょっと待って、やばい、もう30分ぐらい経っちゃった。ガタチューブの話してた。 ガタチューブの話してたら30分も経っちゃった。カラオケしようとか思ってたのに。 しかも、でも昨日ね、ニコ生さんもありがとうございました。あれめっちゃ難しかった、チョコのなんだっけ、度数当て。私本当に、これ本当にね、家に私76%のチョコレート常備されてるの。常備されてるんだけど、分からなかったね。味覚音痴がバレるところでした。でもすごい見事に正解して、ちょっとマナちゃんになすりつけるっていう。 でも本当にチョコ76%、72%のチョコレートがあるのは本当、お家にある。難しかったけど。あとゆうなからお菓子もらいました。まだ食べてない。嬉しすぎて食べれてない。 嬉しい。ゆうなとさしそうあいでした。そう。 またね、 MC しちゃったりして。賞味期限切れるまで大丈夫、ちゃんと全部賞味期限チェックしてあるから。今賞味期限切れてるお菓子ないよ。ちゃんとなんだっけ、パイナップルの
バターサンドももう全部食べ終わった、全部一人で食べました妹にさあげようと思ったんだけどさ、妹にあげるの忘れてさ妹にあげるの忘れて全部自分で食べちゃったそうだからパイナップルも食べ終わったし、あと生チョコ、唐辛子の生チョコあったじゃないですか、あれね、みんなにあげました、終わった後に。そうだから第3部まで残ってたメンバーにしか渡せなかったんだけど、みんなに食べてもらいました。そうすごい面白かったみんな食べてくれました。誰にあげたっけな、マナとサーヤとカホとユメとナナミとマリナさんとミハルさんと、ミハルさん2個食べてくれたんだよ。なんかね、ミハルさんだけなんか辛さが感じられなくてもう1個食べてくれたの。いや、あれさ、でも何個あったっけ、 10個あったよね。 あと2人誰に食べてもらったんだあと2人、あと誰に食べてもらったっけ、記憶がない。ちょっと記憶がないよ、誰に食べてもらったか。あ、でもなんかカホとユメも2個ずつ食べてたかも、多分。いや、スタッフさんに渡す分なかったスタッフさんにもね食べてもらいたかったんだけど、スタッフさんにあげる分ちょっとなかったです。あ、多分カホとユメがもう2個ずつ食べてくれたんだ。そうそうそう、ちょっとレイニアさんに渡そうと思ったら、レイニアさんいなかったあ、レイニアさん見つけたと思ったら、その前に生チョコがなくなっちゃった。そう、いや、みんなすごいお遊びに付き合ってくれて食べてくれましたみんな優しい。マリアさんとミハルさん本当に優しい。え、聞いてくれますか、なんか私が普通にお遊びじゃん、もうあんなので、なんか別にそのどうするわけでもなく、動画でもみんなのリアクションを気になったから動画を回してたので、なんかこっち側にみはるさんが座ってて、こっち側にまりなさんが座ってて、なんかテーブルを挟んでこお二人座ってて、それでちょっと生チョコ好きですかって言って声かけに行って、したら動画回してるの気づいて、え、動画撮ってるって言って、わざわざね横並びに並んでくれたんですよ、私が動画を撮りやすいように。優しすぎませんか先輩、優しすぎないだってそんななんかちゃんとしたさ、なんかどこかに出すとか決まってるわけでもないさ、ただただ私のお遊びのための動画なのにさ、動画撮りやすいようにさ、このテーブル挟んでいたのにさ、二人で、で私がただただ邪魔しただけなのにさ、横並びで並んでくれてさ、一緒に食べてくれてさ、優しすぎるよ。だからちょっとちゃんと、なんかその、ま、動画撮ってるのはなんか多分さこう分かったと思うんだけど、なんかその生チョコ自体がっていうよりかは、そのハズレの生チョコがあるみたいな、なんかあれはさ全部さ唐辛子味だったじゃないですか。だけどなんかそのなんていうの、ロシアン生チョコみたいな感じで、そのどれかの味が、まあ、辛いとかだと思ったらしくて、そのなんだろう、先輩2人に渡す前に他のメンバーに渡してて、楽屋の中でワイワイしてたから、多分その聞こえてはいたと思う。ただそれ全部が唐辛子味っていうよりかは、なんかこの中のどれかがっていう感じに思ったらしくて、そう怖い怖い怖いって言いながら食べてくださったんですけど、めちゃくちゃ優しい、本当にただの私のお遊びなのにそしたらね、マリナさんめちゃくちゃいいリアクションをしてくれたんですけど、みはるさんは多分辛いの得意すぎて、
辛みを1ミリも感じずに、2つ食べても辛みを感じずに終わるっていう面白かった。本当にちょっとね、だから先輩にはちゃんと今度は甘いチョコレートを持っていこうと思いますちゃんとお遊びに付き合ってくれてありがとうございましたって、甘いチョコを持っていこうと思います、今度は面白かった。本当にだから生チョコもそれでもうみんなにあげたから全部なくなったし、あとマカロンはまだあと2つある。そうだし、あと昨日はなんかマリナさんがバームクーヘンくださって、バレンタイン、そうだからバームクーヘンは今日の朝食べましたあとなんか何だっけ、なんかお家にお菓子あったな。そうでも作ってくるメンバーは誰もいなかった。私はちなみにメンバーにあの白銀サンタをあげました。ガトー戦火の、そうガトー戦火の白銀サンタをメンバーとスタッフさんと、あと今日そのガタチューブのスタッフさんにもお渡ししました。あの杉山アナとチカポンさんにはなんかね、イチゴの形したこのなんかゴディバの箱のやつあげたんですけど、そう私は白銀サンタを昨日と今日持っていきます。誰も作ってる人いなかったから、逆に作んなくてよかったと思ってなんかね、作ってもね、みんなが食べるわけじゃないと思うとさ、なんか残ってもしょうがないしね。買ったものだったらまあ残ってても日持ちしたりとかするだろうけど、だからでもね、聞いて、私ちゃんと材料買ったんですよ。そうあの作るか買うか迷って結局あの作れるように材料は買ったんです。そうなんだけど、買って気づいたの、あこれ足りねえやってなって買ったんだけど、あれだってメンバーさ昨日25人、自分が食べなかったとして25人いたわけじゃないですか、リカさん以外だったから。そうで、なんか買ったはいいんだけど、これ多分25個も作れないなって思って、材料買ったんですけど作らなかった。だからなんだろう、リバイバル公演とかね、人数が少ない時とかに、そうなんか逆に材料さ買っちゃったから、かといって自分一人で食べるための量でもないじゃん25までは作れないけど、でもさすがに自分一人のためだけに作る量でもないなって思って、だからまあ今度リバイバル公演とかがある時に、人数が少ない時にちょっと作ろうかなって、暇だったら思って、その材料は買ったけどまだ何にも手はつけてない。だから昨日はとりあえずその買ったものを渡しました。でもそれでよかった、誰も作ってなかったしそれで良かったです、はい、やばい、もうカラオケ やらずに終わるあと1時間なくなっちゃった。ちょっとやりますね、そろそろね。さすがにやります。なんか渡り鳥がね入ったらしくて、そうなんですよ、だからちょっとやってみよう。でもさ、ねえねえ、渡り鳥皆さんカラオケで歌いました？歌いましたか？歌ったことある人ならわかると思うけど、これ絶対一人で歌う曲じゃないんよ特にあの落ちサビ前行ったり来たりしてるのは飛び出した街、憧れた街、夜の景色は変わらないこれが果たしてどこまでね行けるのかがね、ちょっと謎ですよね行ったり来たりしてるな、飛び出した道で憧れた街、まだだけしか変わらない、流れる自分だけが変わった、大人になるっていうことは何かになれることですか？ちょっとやってみましょうか、やってみようのコーナー、
行くぞー。夜明けが見える暗闇の中で汽車を待つステーション思い出だけじゃ生きていけない明日のために愛を探しに行こう心の羽羽羽ばたくこと今ずっと夢を見続ける渡り鳥たちに空は見えない飛んでいるのはどこなのか今風に逆らい進もうとしている渡り鳥たちに地図なんてないひたすら本能的にいくつもの荒波を大陸を目指している青春の群像都会の暮らし好きになれずにあれから何度帰ろうとしただろう記憶の底甘く苦い疲れ果てても休めなくて無理した遠い日々今になってわかることがある季節をめぐり旅は始まる僕はどうしてゆくのだろうこの羽は自然に動いてしまうよ季節は巡りたくましくなり若さは道を切り開く懐かしい思うのはふるさとを覚えている夕焼けも美しさします行ったり来たりしてるのは飛び出した街と憧れた街窓の景色は変わらない眺める自分だけが変わった大人になるっていうことは何かになれることですか刺激もやがてなくなって当たり前のように春が来るよっしゃ心の羽羽ばたくこと過ぎてくとき感じないまま大人になるものか僕たちは今どこにいるんだろう渡り鳥たちに空は見えない飛んでいるのはどこなのか今風に逆らい進もうとしている渡り鳥たちに地図なんてないひたすら本能的にいくつもの間違ったあ、間違った目指している青春の銀行今にさ諦めるかThank you.
渡り鳥たちに空が見えないでした。ちょっとね、せっかくラップのところ上手に言ったんだけどさ、自分の歌割りじゃないところを歌ったら分かんなくなっちゃった。私さ、あの追っかけ歌ってるんですよね、この曲。あのサビのさっき間違ったところ、ひたすら本能的に海流越えての人なのよ私。だから普通の方分かんなくなっちゃった。いくつもの荒波よって普段歌ってないんだ。なんか分かんなくなっちゃった。いくつもの海流をって歌おうとしちゃった。混ざった。分かんなくなった。いつもは追っかけ歌ってます。海流越えてって言ってるの知ってましたか？え、でも意外とラップのところいけた、頑張ったら。増やないといけない。行ったり来たりしてるの、飛び出した街と憧れた街、窓の景色。でもなんか冷静になったらいけたかも。でももうあれだ、自分の歌割りがどうとかって考えられなかった。私はちなみに大人になるっていうことはってななみと二人で歌ってるんですけど、もう自分気づいた時には自分の歌割り分かんなくなってた。終わってた。自分の歌割り終わってました。気づいたら頑張ってる間に終わってた。あー、渡り鳥って大変。え、あとさ、私ずっと気になってるんだけどさ、あの2サビのさ二回し目さ、音変わるのさ難しくない？ずっと思ってる。なんかもう何回か披露してますけど、この曲2サビのさ二回し目さ、音変わるじゃないですか。渡り鳥たちに空は見えない、渡り鳥たちに空は見えない、飛んでるのはどこなのかがさ普通のさ音だけどさ、二サビのさ二回し目ってさ音変わるじゃん。季節、二サビの一番一回し目は季節は巡り旅は始まるになるけど、二回し目は季節は巡り音変わる。あれ難しいですよね。下がらないのかーいみたいな。季節は巡り旅は始まる、僕はどうしていくのだろう、この羽は自然に動いてしまうよ、季節は巡る。難しい、ここ超苦手、この音のサビ。この曲ね難しいですよね。振り付けもちょっと私は苦手。サビの振り付けがちょっと苦手。でも衣装は一番好き。今日ね、また今日の話しちゃうんだけど、今日のガタチューブ、この渡り鳥たちに空は見えないの衣装で収録したんですけど、あのスタッフさんに妖精さんって言われてました、ずっと。NSC のスタッフさんに、あのね、佐渡行って以来お会いしたスタッフさんだったんだけど、そう、あの佐渡ロケの時にもう一泊二日ずっとご一緒させていただいてたあの女性のスタッフさんがねいらっしゃるんだけど、 NST さんに、その方とだから4月だから、あの収録がもう半年以上ぶりにお会いしたんですけど、そうサドロケの時にご一緒だったスタッフさん方がすごい多くて、そうだから4月ぶりだったスタッフさんが結構多かったんですけど、その時にそのご一緒させていただいた女性のスタッフさんが、あのもう4月からずっと会ってなかったからさ、なんなら4月のサドロケの時は私服だったじゃないですか。だから衣装姿でお会いしてなくて、ずっとで今日渡り鳥の衣装で行ったら、すごい妖精さんみたいって言われて、ずっと妖精さんって言われてました、今日。そうで収録終わってありがとうございましたってスタジオから出ようと思ったら、あ、妖精さんがいなくなっちゃう、またねって言われました。でも本当に可愛いよね、あの衣装ね。そう、なんかすごいあの衣装、そうなんか初めて衣装姿を見てくださって、そう、それでなんかあのすごい衣装、何の衣装が一番好きって言われて、あ、でもこの衣装がすごい一番私は好きです、最近着
た中でっていうか自分が着たことある衣装の中で一番この衣装が好きですって言ったら、ねえ可愛いよね、すごい妖精さんみたいって面白かった。そう、優しいんですよ皆さん、スタッフさん、今日は妖精さんって言われてました。渡り鳥の衣装可愛いですよね。さてさて、あと何を歌おうかな。あ、そうだね、昨日さあのニコ生さんでカラオケをやったじゃないですか。え、さ、何歌ったんだっけ。あれめっちゃ面白かった、ひのちゃんカラオケのために来たんでしょってめちゃくちゃ面白くないですか。で昨日ね、あの岡田奈々さん の, あのソロツアーの新潟公演があって、そこにひのちゃんがゲストで出てた都合でニコ生さんの第1部と第2部に出られなくって、でその奈々さん の, そのライブが終わってから来てくれたから第3部しか出られなかったんです。そしたらその第3部カラオケがあったからさ、ひのちゃんカラオケのために来たんでしょって誰かが言ってて、めちゃくちゃ面白い、カラオケ要員なんかい。でもさ、それでさ、ひのちゃんさカラオケめちゃくちゃ面白かったんですよ。なんかあの私とみはるさんとまりなさんはもうそれを眺めてこうやってこうやって乗ってるだけで終わっちゃったんだけど、そう、さすがだね本当に、もうニキドラ本当に面白かった。ちょっとオーラを自分たちで醸し出し、リングライトを持ち汗を拭き、マイクの人がいたり給水ポイント狙ってたり、ずっと面白かった。しかも日野は何事もないかのようにずっと歌ってるしね、となんかさ、あのリングライト越しに抜かれる日野がめちゃくちゃ面白かった。そう、私とマリナさんとみはるさんはそれをずっと見てた。だって3期生までさ、あの巻き込んでさ3期生まで巻き込んであれをやってんだから、あの正統派な私たちは見てました。みはるさんとマリナさんと私の正統派アイドルたちはあのそれを観客席から眺めてました。本当に面白かった、すっごい面白かったよね。3期生まで巻き込まないであげて、本当に。なんかさ、それでさ、あのニコ生さんのコメントもさ、こう下に流れてるわけじゃないですか。すごい大御所感、大御所感って紅白30年目みたいな書かれててコメントで、めちゃくちゃ面白かった。本当に面白かったよね。あと何やったんだっけ、あ、さくらんぼ、あと何、さくらんぼとバレンタインデーキスやったんだっけ。なんかさ、まあ会いたかったら普通に歌えるじゃないですか。一番最初会いたかったって言ったんだよね。でその後ひのちゃんのソロステージでさくらんぼとバレンタインデーキスだったんだけど、歌詞全然わかんなくて。でも私なんかちっちゃい頃さくらんぼを歌ってたらしい、まあって言っても多分サビしか歌ってなかったと思うんだけど、めっちゃちっちゃい頃さくらんぼ歌ってたらしくて、記憶はないけど、記憶がないぐらいちっちゃい時に、多分1歳は歌わないか、2歳くらいかな時に歌ってたらしいんですけど、でも全然わかんなくて歌詞。そう、バレンタインデーキスも全然歌詞わかんなかった、サビしか知らん。でもさ、私さ昨日さ第3部さ、隣がみはるさんとさサーヤでさ、クラクラだったの、クラクラに挟まれてて、でこの前のクラクラの公演の時にバレンタインデーキスさ踊ってたじゃないですか。だからさ両端でめっちゃ踊られてさ、あ、なんかごめん、全然歌詞全然わかんないんだわみたいな。隣ですごい生き生きと踊られていて、そう
わかんないみたいな ちょっとニコニコノリノリしてました昨日は全然歌詞がわからない寂しかわからないんですよ。だからわかるバレンタインの曲歌おう。わかるバレンタインの曲なんてあんのか私に。なんだわかるバレンタインの曲って、あれ、え、すごい、なんかカラオケのさ、なんか人気曲ランキングみたいな、バレンタインキスが2位にあり、すごいね、本当になんかみんな歌うんだ、バレンタインの曲あ、これならいけるわ。ちょっともうあと30分しかないから1番だけにしとか。私多分バレンタインの歌これしか歌えないこれしか知らないな。チョコのどれはわからない、歌えない。やっぱ渡り鳥めちゃくちゃリクエストしてくれてたね。誰だ僕らの土地音がって言ったの私が失敗するのを前提で書いてるでしょ、僕らの土地音が書いた人あれは苦手なんやって久しぶりのリップグロスって歌ったことないかも、歌ってみたい。大好きなの私この曲、めちゃくちゃリアルによく聴いてる。あるかな、調べた方が早い。あった、え、これ歌いたい。じゃあ1番だけってね。どこにリクエストするフォーム、あのね755でよく聞いてますカラオケするとき。なので待って、楽曲ダウンロード中めちゃくちゃ長い全然歌わせてくれない。あ、いけました、嬉しい。は、多分初めて歌ったよねカラオケ。大好きなんですよ、私も初めて歌った。なんか別に自分でさ普段さカラオケとかさ行かないからさ歌ったことないんだけど、でもお家でよく歌ってるお家でよく歌っちゃうぐらい大好きなのこの曲。あとお風呂でよく聴くお風呂とあと通勤中、お風呂と通勤中によく聞く。そう大好きなんです、めっちゃ聞くよ。そう、かわいい、やっぱかわいい曲が好きですね私はね。そうなのよね。あと何がいいかな、かわいい曲がいいな。優しさの重さ入ってないんだよね。でもショールーム選抜だから入れてほしいなって思いませんか。渡り鳥入ったなら優しさの重さも入れてほしいね。え、そう入ってないんですよ今回のシングル、渡り鳥しか入ってない。あれ逆に何なんだろう、土地音がとかが入ってた時なんでそれだけ入ったんだろう。あ、 B さんいいじゃないですか、B さんやろ、 B さん大好き、 B さんも大好き。B さんないかも。あ、あったあったあった、
あれ B さん、私 B さんも歌ったことないかもしれないけど大好きこの曲も多分え歌ったこの曲長い楽曲ダウンロードせっかちなので待てないんですよ長いた時すぐ歌って嘘全然記憶ない、初めて歌うぐらいの感覚なんだけど、歌ったんだと思う多分、聞いた記憶があるなら違っただし、歌った記憶はない歌ってた？じゃあ始めました。夏が来る気配は昨日より眩しい青空、トンネル抜けたようにある日を境にハレーション起こす日差し、髪を束ねてポニーテールにする仕草を僕は何百回くらい見てきただろう、そうさ今年こそちゃんと言おう、していた心の内すぎだっていうこと、 B さんで海へ行こう、砂浜で脱ぎ捨てられるようにきっと波打ち際走りたい、スニーカーなんかじゃすぐに脱げないだろう、恋はもっと衝動的なものさ、こつけた手に合わないから話の方が自分らしいし、友達としてもその足跡から恋人の足跡つなげよう、かわいい。でも夏曲ばっかり歌ってるね、さっきから。かわいい曲、夏曲が多いのかな。ハート型ウイルスとジュアルデイズが多い？これ多分あれ、ああでも早かったこれ。ジワルデイズ、なんか意外とまだ振り付け覚えてました、ヤヒの卒業公演で、ね、踊ったもんね、意外と覚えてました。はじめまして、ありがとうございます。わかる、いい曲てか今のこの時期いいね、卒業ソングって感じでいいね、いいね。あなんか あそうだ、聞いてください、ジワルデイズで思い出した、あのね指原さんのさコスメブランドあるじゃないですか、リリミューで、リリミューの私グリッターを使ってるんだけど、あの03番が欲しかったのに間違って04番買っちゃったんですよこの前で、なんか03番はゴールドっぽいラメなんだけど04番は紫で、でも私はもう03番を買ったつもりだったのね、で買ってお家に帰ってきて箱を開けたら全然違う色が入っててえ
違うってなったの。そうで、すっごいショックで、ずっと買おうか迷ってた。ようやく買う決心をして買ったのに、いざ買ったら違う色買ってて、最悪、うん、でもまあそれでもしばらく使ってたんだけど、公園で何回か使ったんだけど、この度ようやく本当に欲しかった03番を手に入れました。そうで、今日初めて使ったの。見えるこの、あ、これ意外と見えるんじゃない、このわかりますか、涙袋のこれです、この辺です。どうですか、キラキラしてますか、めちゃくちゃ可愛い色で、これよみたいな、私が欲しかった色はこれやってなりました。え、めちゃくちゃ嬉しい、やっと買ってよかった。そう、すごいキラキラなの。紫もね可愛いんだけどね、普段の私のメイクにはあんまり色が合わないんですよね。だからちょっと本当にショックだったんですけど、ようやく、え、めっちゃおすすめ。多分さ、03番がゴールドなんだけど、結構ゴールド、でもシルバーにも見える、なんかね、どのメイクにも多分合う。紫も可愛い、色は可愛いんだけど、でも私のメイクにはちょっと浮いちゃった。なんかあれ、グレイルさんの時の撮影の時に確か使ってたか、それかピンクだったか忘れたけど、ああいうメイクだったら多分合う。カラコンはこれは今日はチューズミーのムードグレージュです。ちなみに昨日はバレンタインだったのでピンクにしました。昨日はラルムのピンク、あ、違う、あれピンクじゃないんだよね、なんかラベンダー、なんだっけ、ラベンダーかな。昨日は紫ピンクみたいな、ちょっとバレンタインっぽいカラコンにしてたんですけど、今日はムードグレージュです。そうなの、え、超おすすめしたいリリーミュー。やっと、私のおすすめは03番、みんな間違えないでください。04番も可愛いんですけど、03番がおすすめ。全部可愛い。やっとグリッター新しくしました。なんか今まではなんだっけ、イニスフリーのグリッターを使ってたんですけど、ついにぶっ壊れましてね。なんか細いやつで、なんかああいうグリッター系って固まっちゃうんですよね、中身が。なんかグリグリしてたの、筆がさ、こう先端についててさ、この筆にちゃんと絡むようにくってグリグリしてたら折れちゃって、このつなげる棒の部分が折れて、持ち手と棒がバラバラになっちゃったんだよね。なんかでもイニスリーのそのグリッターめちゃくちゃいい色で、結構気に入ってたからずっと使ってたんですけど、さすがにちょっと持ち手折れたら使えなくて、だからもうグリッターが固まってて全然出なかったんだよね。なのでついに新しくしました。おすすめ、アイラインは茶色ですね。なんだっけ、ブラックブラウンみたいな、黒こ焦げ茶みたいな色。やばい、こんなこと喋ってるとすぐ時間がなくなるって。何にしようかな、今調べたらなかった。何がいいかな、
これ覚えてる人いるかな。え、これだってやったの4年前、4年前の振り付け覚えてるんだけど。天才、すごい。1回しかやったことないのに練習してない。どこでやるんですか、クラクラじゃないんだから。そう、クラクラちゃんがねやってるイメージが多分強いと思うんだけど、クラクラちゃんよりも先にドラさんが実はやったことあるんですよ。ドラさんのね特別公演でねやったんですよ。そうなの。だからクラクラのイメージがある人は多分ドラさんのやつ知らないえ、そうだから、でもドラさんのその特別公演とかで一回やったきりなんだけど、振り付け覚えてました。すごくない？びっくり。でも簡単だからかな、好きだからかな、意外と覚えてました。素晴らしいじゃない。そう、可愛いよねこの曲。またやばい、もう帰りしかいないから、二人でやるわけにいかない、さすがにこの曲ちょっと二人ではもうできませんねえ、そう、あのね、あれあるかな、ちょっと調べてみるね。私なんかね、その一回ドラさん公演のセトリを変えようとした時があって、結局変えなかったんだけど、ドラさんのセトリを変えようとした時があってね、でその時に私カイリとまだ2人でやったことなかったの。チカナと2人で隣のバナナやって、でセトリちょっと変えた後にユナコと青春タイヤードやってたじゃないですか。でもカイリとはまだ2人で実はユニットやったことないんですよ。そのカイリとさ、もう2人しかいないんだけど、そう、カイリと実はまだ2人でユニットみたいなやったことなくて、で一回そのセトリを変えようみたいになった時に、次はじゃあ私とカイリだねみたいになって、私がねカイリとやりたかった曲があるんですよ。そう、でもちょっとまだかなってないんだけど、それをじゃあちょっと今日特別に歌っちゃいますね。そう、だからそれをいつかカイリと一緒にできる日まで黙ってよと思ってたんだけど、でも逆にもうこれからカイリと二人だからこそ、なんか二人の間になんかできる日が来ることを願ってちょっと歌おうかな。これね、個人的に私がすごいカイリと一緒にやりたい曲なんだけど、そうだからいつかカイリと2人でなんか曲を披露するって言った時に、この曲を披露することができたら、あ、これみゆちゃんがずっとやりたいって言ってたやつって思い出してくださいじゃあちょっと今から歌いますね、カイリとやりたい、私がやりたいカイリとの曲。いや、カイリにはね言ったことある。カイリにこの曲やりたいんだけどって言って、え、めっちゃいいねって言ってくれた時があって、だからいつかできたらいいなっていう曲をじゃあ歌いますね。いきます。これをね、私はいつかやりたいんだ、カイリと一緒に。めちゃくちゃいい曲なんですよ。普通に好きなんだけど、カイリとやったらすっごいもっといい曲に聞こえるだろうなって思って、いつかいつかやりたい曲です。え、これね、振り付けも本当にドラさん公演で一回やろうと思ってたから、振り付けも結構見たんですよ。 YouTube とかなんか動画検索したりとかいろいろ見たんだけど、振り付けもすごい可愛いの。なんかね、これね、なんだっけ、フルで聴くとめちゃくちゃ可愛いんだよね。フルの歌詞もすごいいいし、なんだっけな、感想の振り付けとかがすっごい可愛いの。なんかお互い支え合うみたいな振り付けで、めちゃくちゃね可愛いんですよ。そう、これをねいつかねやりたい。ちょっと振り付けもね、よかったら見てみてください。これいつかやりたいんだ、二人で。あとは、ね、あと一曲ぐらいじゃない？いけて。何がいいかな。
曲むずいな、一曲決めんの。なんか誇りの丘の曲のリクエストめっちゃ多いですよね。そんなこともない。あ、もう最後の一曲、確かに一番しか歌わないのか。最後の一曲。じゃあこれで終わろう。なんか N… え？わかる、思った。わしもかほちゃん、絶妙に本物か偽物かわからないアイコンで急に送ってくるじゃん。誰も本物かどうかもわからない。本物だったよ。なぜ私もちょうどちゃんとコメント見てるタイミングだった。500ポイント欲しくて星投げに来た。配信中なので無用なのだって。3期生のイベントかな。3期生のイベント参加中かな、投げる側で。星集めかな。そしたら勝手に何かを味わってた。どういうこと、何かを味わってたって何。待ってどういうこと。待って全然分かんない。ああそういうことね。なんかうまいってことね。ああそういうことか。分かんな、全然分かんないボケだった。うまいって言ってた。なるほど。待って、分かったらめっちゃ面白い。ちょっと分かるまで時間かかっちゃった、私がおバカだから。何か味わってたって何。そういうことね。ちょっと難しすぎた。ちょっとボケが難しすぎて分かんなかった。すいません、急に。あ、じゃあもうかほちゃんが来てくれたということで。じゃあもう最後の曲にします。最後の曲はもう選ぶの大変なのでこれにします。なぜ季節は気づかないうちに変わってるのかな。街の景色もあなたたちの香りも着替えている。元気だったかい、何をしてたの。工事してた鉄骨のビルが
完成したのか。人は誰でも目の前のことしか見てないんだね。少し痩せたみたい、髪を切ったせい、大人っぽい。太陽とシャーベットピンク、あの海へ誘いたくなる。横断歩道駆け寄ってきた、今でも好きな人と、やっと会えたホリデー。愛しさはシャーベットピンク、さりげなく思い出させる。あの頃は言えなかったけど、君が一番好きだ。君らしいシャーベットピンク、似合ってるスカートの色、そよ風に裾広がるし、可愛すぎる人と待ち合わせたさまで。というわけで最後はしゃべぴで終わりました。かほちゃん星は投げられたかい？めちゃくちゃカラオケ始めちゃったからさ、かほのコメントがその後どうなってるか全然わかんなかった。でもさっき配信しながらって言ってたよね。ちょっとかほの配信覗いてみよう。やっぱ音鳴るかも。配信しながらって言ってなかった。すごいなんかみんながカプセル、カプセル。え、カホは何がしたかったのこれ。なんかすごい配信やめないでって。星投げた、ガチガチ終われた。それはよかった。私も今カホ、あ、じゃあちょっとコメントしよう。あ、そういうことね。アバター、そっかそっか、フィーチャーデーだからアバターがもらえるのか。そういうことね。それで今アバターもらえるために星とかカプセルを頑張って投げてたわけね。そういうことね、そういうことね。めちゃくちゃ届いてますよ。何これ、何してんの私たち。私たちは何をしてるのこれ。なんでお互いの配信見てお互いにコメントしてるの。わかる。じゃあコラボ配信、え、電話してんのかな私たち。私たち電話してる。じゃあコラボ配信すればいい。めちゃくちゃ面白いんだけど。ごめん、私配信やめるね。私
もう配信終わりにするね。もし、あ、ちょ、話噛み合わないんだよな。うん、あ、日にち決めたね、ご飯行く日ね、楽しみにしてる。やっとだね、結構なんだかんだで、なんだかんだ、いつ、結構ずっと行ってないんですよ。お互いの誕生日のね、お祝いもできてないぐらい、実はね、月1で行ってる仲とか言いながら、実は全然月1で行ってなくて。そうなの、やっとね、ご飯行く日にち決めたんだよね。バラもらったから投げたいのに投げれない、知らんわ。何してんのこれ。めちゃくちゃ意味わからないことしてない。何、うん、いちごのカプレーゼの話してる。絶対食べたいやつね、食べようね。なんかバレンタインのやつ。絶対食べたいメニューの話してる。違う、もらったはずなのに投げれないギフトの話ね。ダメだ、話がとてつもなく噛み合わない。すごい、前代未聞すぎる配信、何これ、面白すぎるんだけど。あなたの配信を見てるんですよ、私は今。あ、ごめんごめん、面白すぎる。で、私さっきね、あのカホのルームにね、そろそろ終わりにするよってあのコメントしたんですけど、多分そっちを見てない。多分そっちを見てないですね、カホちゃんはね。時差あるゆえに。終わっちゃうよ。ありがとう、コメント来たよ。え、今ね、すごいやっぱラグがあって、あのすごい私のところにコメントが流れてきた後にカホがコメントしてくれてて、なんかなんかおかしなことになってます。ど、星になってる。絶対さ、片方の配信しか見てなかったらさ、ちょっと意味わかんないよね。多分意味わかんないよね。面白い。本当だ。すがべイメン。そう。そうなの、あなた、そうなのよ、あなたのルームのコメント、自分のルームのコメント読んでないでしょ、あなた。そうなんですよ、そろそろ配信終わりにするよって、なんか5分前ぐらいに送った気がするんですけど。ちょっと思わぬ来客ということで面白かったね。今度はちゃんとコラボ配信をしようと思います。ちゃんとね、今度コラボ配信しようね。じゃあちょっとランキングを読んで終わりにしようと思います。なんか不思議な時間だったね、初めましてだった、この感じ、不思議なコラボ配信でした。ランキング読みます。13位埼玉山添さん、ありがとうございます。12位ひーさん、ありがとうございます。11位ひーろさん、ありがとうございます。10位ラムさん、ありがとうございます。9位ゆきさん、ありがとうございます。8位ノートンさん、ありがとうございます。7位としさん、ありがとうございます。6位としーさん、ありがとうございます。
ごいのさはらさん、ありがとうございます。よいたかさん、ありがとうございます。さえしまかぜさん、ありがとうございます。にいとまおさん、ありがとうございます。いちいてるはやさん、ありがとうございます。それではちょっと延長してしまいましたが、ありがとうございました。明日は配信は多分しないです。はい、ありがとうございました。バイバーイ。